そいつ歯応えありそうだね。代わってあげてもいいわよ。じゃあもらうよ。いいね、強いの好きだよ。弱い。暇つぶしにもならないわ。何？時飛ばしだっけ？聞かないよ。君のことはインプットされているんだ。やるね。今のはちょっと聞いたよ。再生した。楽しんでるな、戦いを。